さあ続きやっていきましょう。太閤立志年5。この動画は豊臣秀吉編でお送りをしております。前回は本願寺家を倒してたんですが、潰す間もなくなぜか、転覆となりましたね。1、2、3、4つの城の、まさかの国主になりまして、今回はね毛利家を倒しに行くらしいです。まず何やったらいいんでしょうか。ひとまずね、人物、配下、武田四天王をはじめとする配下をね、結構取ることができたんで、まあ、配下にはかなり困んないのかなっていう状況ですね。今回ね、この、4つの城を使いながら、毛利家倒しに行くんでしょうか。なんかこのゲームね、勝手に動くと、イベントのフラグがなんか折れちゃったりして、できなくなっちゃったりするんで、うかつにね、攻めらんないんですよね。はい、ようこそということで、ここはあ、なるほどね。この城、三木城は直轄、でも、秀吉って書いてあるよね。羽柴秀吉の直轄になってるんで、他の城の指示ってどうやって出すんだろうね。ちょっとその辺も含めてやっていきましょうか。特にあれだね。拠点を移動するってのはあるけど、拠点に城主を任命とかはないのかな、この感じだとね。ちょっとやり方わかりません。ひとまず、国攻略、備前の国を攻略するって出てますんで、戦っていいんですかね。ちょっとだけ様子見ていきましょうか。お、秀吉様、大殿より ご加盟にございます。年始の大表情を催すゆえ、今月中に安土城へ参上すべしとの仰せにございます。あー、なるほど。元服しておきましたね。はいはいはい。どんどん、来ましたが、今月中って、1月なんだが、はい。もし、お武家様、浮田様の噂はご存知でございますか？何の噂？今、姫路の町にいますね。いや、旅の途中で大変な話を聞きましたね。なんでも大名の浦上宗影様かな？がお家を乗っ取られた。浮田さんに乗っ取られたって話ですね。はい。重臣の浮田直家という方が、主の浦上を追い出して、自ら大名になったそうですよ。あ、そうだったんだ。へぇー。浦上さんどこ行ったんだろうね。弱食用の、弱肉強食用のということで。浦上家って言ったらもうめちゃくちゃ近い。この辺多分そうだよね。はい。あ、色変わりましたね。はい。浮田家になりました。浦上さんね、追い出されてもね、3つの城保ててるってことは、浮田さんもそこそこ人望があったんですかね。まあ、ひとまず安土城に行ってみましょうか。はい。安土城着きました。表情ですか？はい。帰ってきましたよ。よく来た。うん、よく来てくれた。では早速、昨年の皆の働きぶりを確認いたす。確認も何も国主になってまだ日が浅いんだが。まだ何もしてないんだが。はい。前年の成果、1300、まあ明らかに多分うちが一番大きいね。はい。ほんで？はい。ヤマトの神。全然ヤマトにいないんだけど、ヤマトの森だっけ？はい。はい、信長のね、表情終わって帰ってきました。うちの今の攻略目標が、備前の国、三つの城ということで、毛利家の城なのかな？備前ってこの辺だよね、多分ね。あ、浮田の国か。備前の国三つ。じゃあ、浦上さんのなんかイベントが起きてから攻めるでよかったのかな？備前の国攻めるのもイベントで起きるんでしょうか？なんかな、いきなり攻めるのもちょっと、躊躇するんだよな。少しだけ様子見ていこうか。さあ、じゃあもういい加減攻めますか。合戦ということで、一つなんかね、三村さんが城を取っておりますが、この砥石山城って読むんでしょうか。戦っていきましょうか。はい、編成、浮田家に攻め込む名分が特にない。嘘。国攻略制って言ってなかった。ちょっと待って。ちょっと待ってよ。国攻略。はい、残り3条。備前の国って書いてあるよね。備前って言ったら浮田の持ってた国だった。だよね。ちょっともう一回見てみましょうか。はい。勢力図大名家。大義名分ないって言われても困るんですけど。他に備前とつく名のお城どっかあります？ないじゃないですか。浮田家倒すんじゃないのこれ。ちょっと待て。知らねえ。もう行こう。砥石山城に攻めに行きたいと思います。なんかフラグしちゃっちゃう気がするけどね。大義名分がないらしいですけど、行きますよ。だって、大殿の命令ですからね。兵士1万4000、軍資金6万かもいらない気がするけど、まあいいか。そのあたり評論をいっぱい持ってくか。で、秀吉、馬場信春、八塚正勝、真田正幸、黒田官兵衛っていうね、この、僕が考えた最強の布陣みたいな感じの5人で行きたいと思います。さあ、援軍も要請していきましょうか。浮田家の城で面倒に浮田に援軍出すのこれ。これ、えぐない？
ここから出すじゃ、はい、お願いします、信長さん。はい、で出してくれますね。 OK、 じゃあ攻めに行きましょう、取りしちゃいましょう。攻略開始ということで、1万4000兵がいるんでね、まあ戦えるんじゃないでしょうか。そうですね、飛ばしていきましょう。ん？羽柴秀吉様、小西屋が姫路津山間の販路で2度目行っております。姫路の町では砂などが不足し値が高騰するかもしれませぬ。民が動揺しなければいいのですが、姫路の町に行けってことなのかな。私今戦争中なんですけどはい、浮田直江軍団出てきました。戦っていきましょう。はい、倒しました。浮田直江を倒しましたが、なんか姫路城に行けって言われてましたんで、これ攻め続けていいんでしょうかなんか交渉で場外対決とかしてくんねえかな。黒田官兵衛とか出していきます。報復とかどうですか。はい、受けてくれませんでしょうか。あ、受けてくれって。はい、じゃあ交渉行かせましょう。何をしに参られたのかな。豊市場が落ちるのも時間の問題。降伏しなはれ。グロ、あれ、軍師軍師できる言うたやんけ人も攻めていきましょうか。降伏するんかい悩むね。はい、受託していきます。このままね、浮田家滅ぼせるっちゃ滅ぼせるんだけど、なんか姫路の町でなんたらかんたら書いてあったんで、そっちのイベントまず見たいよね。なんか、主命を優先すべきか、イベントを優先すべきか、悩ますが、とりあえず帰っていきましょうか。はい、姫路の町に行きました。なんかあったりしますか？キスケ。はい。キスケさん誰ですか？小西屋の手代なんて読むんでしょうか。これですか、じゃあ。いらっしゃいませ。何が起きたの？え？あれかな？姫路と津山間って書いてあったから、津山との間に行けばいいのかな？津山ってどこ？なんか特に何かが起こるわけではないのかな。まず、浮田家攻めるのちょっと続けてみましょうか。オッケー、天神山城も落としました。そして、砥石山城が攻められてますんで、さっさと急いで戻ってね、戦わなきゃいけないって感じですかね。もしくは、浮田の居城をそのまま攻めちゃうっていう手もあるよね。今ね、浮田家の城のうちの、3つのうちの2つを攻略しました。で、取った1つの城が攻められている状況なんで、そこを攻めるか、もしくはこの居城を攻めてしまうか、ちょっと悩むとこですね。あ、そもそも選べないんかな、これ。じゃあもうこっち岡山城選べ、攻めちゃうか。はい。砥石山城が取られたらしょうがねえみたいな感じでやっちゃいますか。でもそうすると浮田家の武将手に入んのかななんか微妙なとこだよね、その辺ね。悩ましいな、こういうのってな。あ、オッケーオッケーオッケー。浮田軍団は我が砥石山城から撤退しましたぞ、ということで。じゃあこの岡山城取って勝ちでしょうか。しかもね、浮田直家じきじき戦ってないっぽいんで、これはチャンスですね、かなりね。これ、降伏勧告とかできたりするのかな？秀吉を派遣しまして、あ、できそうですね。はい。降伏勧告、岡山城、どうですか？あ、ダメなんだ。もう最後の城だからね。徹底抗戦って感じなんかね。じゃあ、ひたすら見ていきましょうか。あ、来た！降伏、ということで、はい。これ受け入れましょうか。さあ、これで、北家が多分滅亡したよね。はい、馬場さんが今回も先行第一ということでございます。いい感じで来てるよね。この後は、浮田家滅亡しました。本拠に帰還します。さあ、国攻略しました。はい。備前の国の攻略、見事だった。まずは領地の発展に励めたの仰せでございます。大殿はお喜びのご様子でした。はい。なんかイベントが起きるかと期待したんですけど、そういうわけでもなさそうですね。じゃあ引き続きね、内政やりながらちょっと見ていきましょうか。よし。なんやかんや俺これが一番好きかもな、なんか。やってて楽しいね。はい、城の回収おすすめでございます。さあ、浮田の城を取ってね、備前の国、制圧したんですが、この後、何があるんでしょうか。
ちょっとね、時間をかなり、かかってしまったんで、今日ここにしましょうか。今回で浮田家を滅ぼして、備前の国、制圧することができました。次回は毛利家と戦うことになるんでしょうか。ちょっとね、趣味を待ちつつね、城や町の発展をやっていきたいと思います。では、ここまでしたいと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。よかったら高評価、コメント、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。ではまた来週お会いしましょう。バイバーイ。